ゃあ俺も言っていい、うん、小中高、まあ、学生時代、うん、明らかに人気者だっていう自負がある人、あ、一瞬でもいい、一瞬でもいい、一瞬でもいいから人気者になったっていう自負がある人、じゃあお願いします、どうぞ。はい、うわそう、みんな自信過剰だないや、別府もあんの？俺も最初もう人気者でしたよ。いや、でもあいつ当てになんないよ。だって成人式でね、久々に会ったね、人たちに、おい、中学時代いじめられててごめんなって言われて、あ、俺いじめられてたんだって、その時に気づいた人間だよ。じゃあ人気者も分かるはずがないよね。いや、人気者、人気者。だってあの、僕は本当に、あの、なんですか、それこそ浜野さんじゃないですけど、なんか卒業アルバムみたいに、うん、結婚したい人みたいなのあるじゃないですか。うん、あれに2位だったんですよ。いやー、それはないよ。いやいやいや、お前勘違いだって。いやいやいや、そんなに追い詰めたら確かにどうだったかな、ちょっと怪しいあいつ怪しいよ。まあ、愛理ちゃんとかはモテただろうな。愛理ちゃんだ。ピークが中学生でした。おう、中学生。え、そのモテ期って意味で。モテ期ですね。男子からの、うん、おっぱい効果もあったと思うんですけどそう、どういうのが、どういうの、でもこれはでもモテじゃないんですけど、あの、おっぱいおっぱいのことばっかり、あの、言われたり。全然モテてない。それとは別で、おっぱい大きいな、自分おっぱい大きいな、アリちゃんちょっとごめんな、絵が自分おっぱい大きいな。嫁さんよく言うじゃんか、おー、地元でも伝説のモテる硬派な男だったみたいな。でも女だけはいらないっていう、あの名言な感じだね。小6がピークなのよ、モテまくった。だってやっぱ自分で言うのもあれだけど、俺生徒会長で野球部のキャプテンで喧嘩番長で、うん、まあ、勉強もそこそこできるじゃん、うん、まあ、だからやっぱ学校で一番なんか目立つなんかこう立場だったんで、うん、みんなの前ででも仲良い人間だった。トシちゃんの歌をこうダンサーつけて俺が真ん中で歌う。俺はそこに行かない、もう後派じゃないんだ、意外とお年者。うん、小学校時代とかはね。そうなんだ。あ、だから、そっか、まあ、芸能界ってそういうところか、よく考えたら。そうだよね。まさか5人手挙げるとはな。菅の顔が熱ったね。